たんだ優秀っていう。あれさ、釣り花の木の下にさ生えてるやつのさやつなんだ。そう、あれを切ったやつ。今日はまな板持ってこなかったから。あ、1個が落ちた。今日は風が強いからね。うん。よし。これで。ちょっと煮ます。ネギ。ちょっと待って。まだ入れるから。忘れちゃいけない。カレーチーズなうどん。ちょっとつゆ多かったかな。いや、そんぐらいあった方がいいよ。程よいかな。気をつけてね。こぼさない。ガシャーンって。あ、そうだね。家じゃないんだね。家の感覚で混ぜちゃいけないね。まだじゃない？まだだね。できた！美味しそう！すごい！あ、すごいすごい！あふれちゃう！
うん。